やってほしいことあるんだと。もう、なに向いてほしい。やらないよ。え、いや、それはもう俺、わかんないからやって。あっち向いてほしい。やらないわ。やってほしいんだよ、小田ちゃんと千恵ちゃんのあっち向いてほしい。二人とも苦手ってこと？あのね、千恵ちゃんは苦手なの。で、小田ちゃんが得意なの。あ、得意なの。何してんの？やってたの？小田さんがあっち向いてほいところか、尊敬してるとこすら見たことないんだけど。俺、得意なんだよね。そんなことない。左側のカットとか言わないでしょ、絶対。前言ったもん、左側のカットとんでもないこうやってダメだよ、こういうシーン違うよ、赤いの止めて、違うよ、赤いの。ねえ、ちーちゃん緊張した時にさ、優勝争いでさ、今回さ、あの全英オープンで優勝したブレインハーマン、うん、ハーマン、うん、ハーマン超ワックルするの知ってる、ね、すごかったね。しかもあれ回数一緒じゃないわけよ。あ、毎回違うの？毎回違う。あ、だからもうフィーリングなんだ。フィーリング、うん、でやってたんだけど、ちえちゃんの場合緊張とかやっぱしてさ、 なんかで克服っていうかさ、あるじゃん、ルーティンでこれをすればいいとかさ、うん、どうすんの緊張した時とか。へー、何も変わらない。いや、でも毎回変えてるかも。あの、多くは変えないですけど、その時のテーマ、その時の自分がどこが力が入ってるかで変える。あ、それが分かるの？分かるようになってきてる、うん、けどやっぱね、難しいは難しいです。そのやっぱ力抜くって難しいじゃないですか。難しい。でやっぱその年重ねると、それがなんか昔の硬さと今の硬さ違うから、すごい硬くなるから。あ、そうなの。あ、やっぱすごい、うん、だからなんかやっぱアドレスとかではいいけど、やっぱここら辺とかでちょっとうわって入ったりとかするんだ。する、たまに。へー、だからそれがもう明らかに緊張がなかったけど、そう、前はだってそこでもまだ柔らかくいけてたけど、なんかそこはアジャストできてた。アジャストできてたんですよ。なんか遊べてたのに、何今の動きみたいなことがやっぱ起きます。ってなるんだ。そう、だからもうずっとそれをの正解っていうか、まあもうその中で打開策をもうひたすら探し続けてやってました。だからもうその緊張に負ける時ももちろんあるし、たまに震えることある。最近震えはないかな。震えっていうか、なんかもう塊がすごいです。こうなんか、肩周りすごい固まってんなみたいな。へはあるけど。え、ね、突っ込んでほしい。大丈夫、大丈夫、大丈夫、真面目な話して。真面目な話だった、ね、でも、もうそろそろいいかなと思って。これどこで落ちるんだろうなと思って。え、でも上田さんとか緊張します？あ、なんかね、聞いたら、なんだろう、熊本の優勝争いの最後のバーディーパットかなんかの時に、その時は震えたって言ってた。でもそれ以外はほぼほぼ緊張して、緊張したりはない。うん、そう、震えるってはない。でも震えるよね、緊張すれば。まあ人にもよるけど、このレベルは震えないんじゃん。いや、パットの時震えますよ。ショットはないけどね。パット震えることあるの？あるある。あの、だいぶ前ね。でもごめんね、だから目つぶって。俺のクラスでね、ごめんね、なんかもう置くときにプロプロプロしてここで打っちゃうんじゃねえかと思うぐらい、こう置くときに触れるときもあるから。お、リュウさんも？うん、リュウさんどんな状況でボールしてるんですか？いや、なんかあるじゃん、自分の中でさ、今3アンダーで回ってるとかってさ、これ入れたら4アンダーじゃないですか。もうこれだけで打っちゃいそうな気がする。藤井さんよ、トリプルですね。全部吐き出したんですよ。え、あるの？あります、あります。だけど、うまくいく時もあるし、いかない時もあるけど、やっぱその本当だからもう最近の練習はそればっかです。そうなった時に逃げ道をいくつ作っとくかだから、もうひたすら逃げ道をそれで作れるの？もう作って練習する。あ、練習でそれを作るってことね。そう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 、作り上げていくってことね。もうだからそのずっと同じ練習をしないです。やっぱもうそのだからね、目つぶっていつものもそうだし、ハンドファーストじゃなくてクロスハンドもそうだし、なんかそれこそあのグリッパーズとかも
変えてみたり、指出すのも変えてみたりとかも、なんかグリップ色、この怒り方が出てきた時の対策とか、ね、そうちょっとなんか怒らないように怒らないようにとかね、あのひらめき、両ひらめきがジャンプ しすぎちゃうぐらいの、まあ、いやもういつもファンの人に怒られる。バレたことないでしょ、絶対。え？バレたことない、うん、でも、まあ、じゃあやってよ、もう俺もうだって、そんな面白くなるの、そのめちゃくちゃ面白い、これ絶対に、本当に本当に笑い一切なし、笑い一切なしなし、これ真剣に、いやでもずっとやってて16年間ね、うん、おお、いや俺好きよ、ね、おい待ったら、やっと集めてもいいだから絶対に絶対そういうことだ、じゃあしゃべりなさい、やらないことを目を合わさない、うん、2人で、ああ目見たことない、目を合わさないです、なんで、なんでお互いになんで、いや今日初めて合わせてだからあっち見た方ができないんですよ、ああもうできないんだ、できない、なんで目合わさないってどういうこと、基本合わさないです、おはようございますっていう時も軽い感じです、軽いってどう、何ちょっと軽い感じ、この辺見てるみたいなちょっとでもあるよね、目を外すとか、え、例えばご飯食ってて必ずこう座ります、2人で、ああ確かに確かに確かに、レストランとかで今だからもうあのパーテーションとかありがたいですもんね、あの対策でこう、じゃあ一緒に食わなきゃいいじゃん、いやだけど食べれる時あるじゃん、そうゴルフ場のレストランで別々に食べたら、あゴルフ場のレストラン食わなきゃダメダメ、目を見ない、目を見ない、なんでこれでも最初からですかね、恥ずかしいの、多分だから多分もう身内感がすごいんですよ、タイミングがすごいでしょ、うん、今ね今初めて目合わそうと思ったね、うん、それがあっち向いてほしい、そうもうあっち向いてほしいじゃん、待ってずっと見てて、お姉ちゃんが、ね、こっちこの動画が面白かったら高評価とチャンネル登録お願いします、噛んじゃった